名古屋市消防音楽隊は昭和33年12月に発足し、昭和62年にカラーガード隊リリーエンジェルスが加わりました。華やかな演奏演技を通じて防火防災救急と消防各分野の PR を行い、安全で災害に強い街づくりを呼びかけています。名古屋市の主催する各種イベントはもとより、市内各地域団体の行事にも演奏出演し、また小学校や幼稚園保育園の防火防災教育も行っており、市民から身近な音楽隊として親しまれています。指揮は渡辺克美隊長です。さて、演奏演技の前にお願いがございます。写真撮影およびビデオ撮影は演奏演技の妨げや他のお客様の迷惑とならないようにお願いいたします。また前の空いているスペース、こちらではリリーエンゼルスの皆さんが演技をします。演技をしていない時も横切らないようにお願いいたします。それでは1曲目、ドレミの歌。1959年ニューヨークのブロードウェイにおいて、第二次世界大戦の苦しい最中にあって、こよなく歌を愛した自伝、歌うトラップ一家の愛と感動のドラマ、ミュージカルサウンドオブミュージックにおいて紹介された曲です。1969年にも20世紀フォックス映画のサウンドオブミュージックでは、ジュリー・アンドリュースと子供たちの唱歌は音楽の魅力と爽やかさを十分に出し、人々の心を捉えました。日本では歌手のペギー葉山さんがミュージカルで感動を受け、この曲に詞をつけました。リリーエンジェルスの演技と合わせてお楽しみください。
トレミの歌でした。続いて2曲目、花は咲く。この花は咲くという曲は2011年3月11日に発生した東日本大震災の一日も早い復興を願って、岩手、宮城、福島の3県に関係のある多くの歌手やタレント、さらにスポーツ選手たちが歌って作った復興支援プロジェクトのテーマソングです。2013年の選抜高校野球の入場行進曲にも採用されました。それではお聴きください。Thank you.
でした。続いての曲は愛は勝つ。この愛は勝つはシンガーソングライターの菅の8枚目のシングルで、1990年に発売されました。彼自身尊敬するビリー・ジョエルを思わせる出来上がりで、歌詞は友人の男性から恋愛相談を受け、その際に大丈夫、愛は勝つからねと言ったことから発想したそうです。では愛は勝つをリリー・エンゼルスの演技とともにお楽しみください。でした。続いての曲は忍たま乱太郎より勇気 100%。 毎週月曜日から金曜日の午後6時10分から教育テレビで放送中の忍たま乱太郎は子供に大人気のアニメーションです。忍たまというのは忍者の卵のことで、一日も早く一人前の忍者になるため、仲良し3人組、きり丸、しんべヱ、そして乱太郎が繰り広げるはちゃめちゃな忍者修行劇です。今日はその忍たま乱太郎のオープニングテーマ、勇気 100% をお聴きください。
セットでした。子どもたちが演奏に合わせて口ずさんでましたね。可愛かったです。さあ続いての曲はあなたの虜。1960年代にフランスを拠点に人気を博した女性歌手シルビー・バルタンが歌ったこの曲は大ヒット曲アイドルを探せに次ぐヒット曲で、そのキュートな歌声はパリ独特の洗練された雰囲気と優雅な香りを漂わせて世界中のファンを虜にしました。その後も何度かリメイクされるなど、皆さんも一度は耳にしたことがあるのではないでしょうか。ではビリー・エンゼルスの演技とともにあなたの虜お楽しみください。皆さん、こんにちは、名古屋市消防音楽隊の渡辺と申します。本日は、地産地消フェアにお招きをいただきまして、また皆さんお集まりいただきましてね、誠にありがとうございます。先ほど冒頭のプロフィールでも紹介をいただきました、私ども名古屋市消防局、直属のですね、バンドでございます。私も実は昨年は消防署に勤めておりまして、ちょっと昨年の、今頃ですかね、御嶽行ってこいって言われました。御嶽隊長をやってました。そしたらこの4月に今度は音楽やれということですね、音楽隊長になりましてですね、非常に我が消防局もですね、人使いが荒くて困っておりますが、今はただ、音楽を通じてですね、皆さんのこう笑顔を拝見できる、その喜びに浸っておりましてですね、非常にやりがいを感じて仕事をさせていただいています。本日もですね、皆さんに、多分、我々消防局 の、 音楽隊のコンセプトとして、一度はですね、皆さん聴いたことがある曲、こういった曲を
選択しまして、一応あのセットリストにですねいつも確認させていただきまして、本日送った曲もですね多分あの小さいお子さんから、高齢の、方まで多分あの聞いたことのある曲ばかりでですね非常に楽しんでいただけたんじゃないかなというふうに、思います。いかがでございましたですかね。ありがとうございます。あのこうやってあの無理やり振ると絶対拍手が来るというのを覚えました。さて、こういうですねあの話ばっかりしとっても実は飽きませんので、あの実は防災の話をですね少しあの聞いていただいてですねこのコンサートは無料ということにさせていただいておりますので、ちょっとお時間をいただきたいと思います。次の曲で、最後の曲なんですけれども、その曲でもですねちょっと横断幕で PR をさせていただきますけれども、南海トラフの、巨大地震、これがですね明日にでも起こるかもしれないというふうに言われておりますですね。でそのいざ地震が起こった時にでもですね皆さんが、安全に安心してですねその日常を送っていただけるようなですねそういった、取り組みを皆さん方でできる取り組みをですね実はお願いしているわけなんですね。でそれをその一つで実はいっぱいあるんですけれども、いくつも言っても多分皆さんあの終わらないと思いますので、一つだけあの覚えてください。あのそれはねあの家具の固定なんです。あの阪神淡路大震災ではその家具が倒れてきてお亡くなりになったとか逃げ遅れてですねあの自分で動かせないもんですから火事に巻き込まれてしまったとかそういうことが ありまして、そういうことをなくそう、これは皆さん方ですね自分たちでやれることですので、ぜひとも、家具の固定を お願いしたい。これ実はですね、昨年今年と市政アンケートをやって調査してとるんですけども、昨年はね、55% の人がまだやってなかったです。で今年は今年とったら 45% の方がまだやってない、ちょっと 10% 上がったんですけれども、まだまだね半数近くの方がやられてないというそういう統計データが出てますので、ぜひとも今日お家へ帰ったらうちの家具大丈夫かしら。 でもう一つは、あの寝室はね家具のないところに移すというのも、これ一つの方法です。あの倒れてこなければいいわけですからね、寝てる間に倒れてこなければいいので、あの寝室には家具を置かないとかね、で寝室に家具がある場合は家具をしっかり固定するということを実、ね、ぜひとも覚えていただきたいと思います。はい、それでは、最後の曲となりました、ハローファイヤーマンという曲をお送りいたします。この曲はですね今まであの皆さん知ってる曲をあのお送りしてきたんですけど、多分ねあまり聞いたことがないかもしれません、というのもこれはあの消防職員消防団員のために書かれたですね非常に勇壮な行進曲です。途中冒頭とか途中でサイレンとかね鐘を散りばめて出動の雰囲気を出したりとかですね、した曲でございまして、これとっても私も大好きな曲で、元気が出る曲です。ぜひ皆さんにもねこの曲を聴いていただきまして元気を持ち帰ってですね今日一日明るく過ごしていただきたいなというふうに思いますので、ぜひ聴いてください。ハローファイヤーマンです。
皆さんもう一度大きな拍手お送りください。名古屋市消防音楽隊、そしてリリーエンジェルスの皆さんでした。